こんにちは、いつもお世話になっておりますヒューグルです。ご視聴いただきありがとうございます。今回は製造現場の悩みの種、コンタミ付着の原因と対策についてお話ししたいと思います。早速結論から言ってしまうと、コンタミの 80% は静電気が原因です。大げさに聞こえるかもしれませんが、きちんと静電気対策を行っていれば、製品にコンタミが付着するのを極限まで減らすことができます。この動画ではコンタミの原因を探し、どうやって対策していくかを解説します。主なトピックはこんな感じです。それでは始めましょう。ではまず最初に、コンタミという言葉が聞き慣れない方もいらっしゃるかもしれませんね。コンタミとはコンタミネーションの略語、汚染とか混入という意味なんですが、製造現場では不純物や異物の混入を指す言葉として使われます。このコンタミをどうコントロールしていくかが、製造現場においてぶどまりを上げる鍵となります。コンタミ防止のポイントは大きく3つあります。1、分析。2、対策。3、処理。ではそれぞれのポイントについて解説していきましょう。コンタミ防止のポイント、分析。まず、なぜコンタミが混入するかっていうと、それは現場にコンタミがあるからです。これ当たり前の話なんですけど、どんなにクリーン化しても現場のコンタミってゼロにはできないんですよ。主なコンタミの原因は、持ち込まれる材料に付着、材料を加工した時に材料から発塵、加工や搬送する機械から発塵、そして作業する人からの発塵。こうやって製造現場はコンタミだらけになってしまうんですね。じゃあどうするかっていうと、発塵原因を突き止めて除電と除塵を繰り返すしかないんです。現場や製品に付着したコンタミを採集して成分分析を行い、混入経路の分析をして材料、機械、人への付着や発塵を防止、次に生産ライン全体の静電気対策や発塵箇所を除塵することで対策していきます。これでようやくクリーンルームがクラス7、 0.5 ミクロンのホコリが1立方フィートの中に1万個くらいあるってことです。人がほとんど入らない半導体工場でさえ、場所によってはクラス5、つまりホコリが100個は浮いているということですから、いかにコンタミ対策が難しいかということですよね。コンタミ防止のポイント、対策。さて、コンタミがどうやって混入しているかを分析したら、次はその対策です。コンタミ対策のポイントは大きく3つあります。1、材料。2、機械。3、環境。ではそれぞれのポイントについて解説していきましょう。生産工程に材料が到着した段階でコンタミが混入していたら、それを取るのは非常に難しいです。例えば自然落下した小さなホコリだったとしても、付着してから時間が経っていたり、巻き込んだり圧着されてしまうと、もう固着してしまって取るのは難しくなります。もしこれが原因なら、対策は材料メーカーでの混入対策です。たとえクリーンルームで生産された材料だとしても、輸送するときには一般環境を経由します。梱包するための材料、保護フィルムやポリ袋は一般環境で作られているものですし、これがとても帯電しやすい材質でできています。またクリーン環境で材料を作っていても、梱包は一般環境で行うことが多いので、梱包作業時にコンタミが混入することも多く見られます。もしこれが原因なら、材料メーカーへの作業指導が対策となります。意外とこれが付着原因として多いんですが、部品や材料を持ち込むために開梱した後、あまり綺麗じゃないところに放置されていたり、重いものだと低い場所や床に直置きなんてされてしまうと、ゴミをつける工程かと思うくらい汚れてしまいます。先ほども説明しましたが、クリーンルームでもゴミはたくさんあるんです。もしこれが原因なら、対策は開梱後の保管ルール厳守です。コンタミ対策のポイント、機械。まずは清掃。これが一番簡単で最も効果的です。どんな生産ラインでも一定時間ごとに生産を止めて清掃作業を行います。何度も言いますが、コンタミがゼロになることはありません。必ずコンタミは発生するので、それをラインや装置の中に溜め込まないのが大事です。もしすでにイオナイザを導入しているのであれば、イオナイザの清掃もぜひ行ってください。これが汚れたイオナイザの放電芯の写真です。汚れたイオナイザはコンタミの原因ともなります。イオナイザについては後でまた解説します。次に行うのが、発塵原因を特定して、それに対して対策を行うことです。ホコリなどのコンタミが出るものがあるなら、それを使わない。動く部分が削れてしまうなら、そこにカバーをつける。コンタミが溜まっていかないように、装置の下で吸引してあげるのも効果的ですね。そして製品に混入するコンタミを除去するためには、除塵が必要です。人が見える微粒子の大きさは50ミクロン程度なのですが、10ミクロンくらいをターゲットに除塵しなければぶどまりは上がりません。つまり見えないコンタミを除去しなければ、見えるコンタミをゼロにすることはできません。ですが、難しいのが除塵の方法。薬品や純水などのウェット洗浄、クロスやブラシなどの接触式、超音波ドライクリーナーなどの非接触式、
コンタミが付着している状況と製品の性質によって除塵の方法は適切なものを選ばないと効果がないどころか逆に汚れてしまいます。今回は説明しきれませんので、除塵の方法についてはぜひヒューグルにご相談ください。さてコンタミ対策のポイント、最後は環境。これが最も難しく、そして最も効果的です。まずは環境全体、部屋の中にホコリが舞っているようでは製品へのコンタミ付着は避けられません。少なくとも製品が置かれるラインより上は正常度を保つ必要があります。次にイオナイザーの調整が正しく行われているか確認してください。製品や装置が帯電しないようにするためのイオナイザーの除電バランスと除電時間を測定器で計測します。イオナイザーがついているからと安心しているお客様に限って測ってみると、ちゃんと動いてない環境は意外と多いです。そして最も環境を汚す原因、それは人です。外から入ってきて衣服や毛髪、指紋でどんどんコンタミが増えていきます。人が動いて歩くことで帯電し、環境を汚染します。生産現場で最も対策が必要なコンタミの原因は人なんです。コンタミ防止のポイント、処理。これまで説明してきたコンタミ対策のポイントでお分かりの通り、コンタミをゼロにすることはできません。しかしコンタミの混入を限りなくゼロにすることがぶどまり向上には必要。では皆さんの製品に近寄ってくるコンタミをどうやって遠ざけるか。それは静電気の処理が一番効果が高いのです。一例として帯電の具体例を見ていただこうと思います。皆さんスマホやゲーム機の画面に保護フィルムを貼ったことがありますか？画面を清掃して保護フィルムを貼り付ける、簡単にできるような気がしますが、ホコリが挟まって気泡が入ってしまったり、フィルムがうまく貼れなくてイライラした方も多いのではないでしょうか。これ製造現場で起きるコンタミ混入と全く同じ仕組みなのです。保護フィルムを貼る前にまず画面をクロスで清掃します。ガラスを布でこすると摩擦帯電が発生します。ガラスが帯電したことにより画面についたホコリはなかなか取れなくなります。次に保護フィルムの粘着面から剥離シートを剥がすと剥離帯電が発生します。帯電したガラスと帯電したフィルムを貼り付けようとすると周囲のホコリを吸い寄せます。これは誘導分極や静電誘導という現象です。皆さんが製造現場で扱う基板、部品、材料、機械、そして人、すべてが帯電していてコンタミが混入する原因となっているんです。帯電している環境においてはコンタミを完全に除去することは難しいです。ではどうやって静電気を除去していくか。それは静電気を除去するイオナイザーを使います。イオナイザーを簡単に説明すると、イオナイザーはプラスのイオンとマイナスのイオンを分子で発生させます。静電気はプラスに帯電、マイナスに帯電、あるいは大きいものだと場所によってプラスとマイナスどちらにも帯電している場合があります。帯電している場所にイオナイザーから発生したプラスのイオンとマイナスのイオンを当てることで、プラスの帯電にはマイナスイオンがくっついて、マイナスの帯電にはプラスのイオンがくっついて、打ち消し合って帯電が消えていきます。これがイオナイザーで静電気を除去するメカニズムです。例えばドアノブを触ってパチッとなることがありますよね。あの時人体に帯電している静電気の量は 3kV、3000V くらいです。こんなに帯電している状況で基板や部品に触れたら静電気によってデバイスは破壊されます。搬送されているフィルムなどは最低でも 1kV、 帯電しやすいフィルムなどは 10kV くらい帯電していることもあります。材料や部品を生産する工場では製品や作業員を守るために、そしてコンタミ混入を防ぐためにイオナイザーがたくさん使われています。しかし後工程になればなるほどイオナイザーが使われていない傾向にあります。それはなぜか。後工程、特に組み立て工程になるとクリーンルームではない一般環境が多く見られます。一般環境でイオナイザーを使うとイオナイザーがコンタミで汚染されてしまって、定期的なイオナイザーの清掃作業が必要になったり故障してしまうことが多いからです。そしてイオナイザーやクリーンブースなどの環境対策予算は材料や部品を生産する前工程に投資されることが優先されるので、どうしても後工程は帯電しやすい傾向にあります。例えば組み立て工程でよく使われているエアガン、これをイオナイザーに交換するだけで簡単に製品やコンタミを除電できるので作業も早くなり、コンタミの混入を激減させることができます。ヒューグルのイオン化エアガンは既存のエアガンと交換するだけ、風力発電でイオンを生成するので電源の配線も不要、故障の原因や作業の邪魔になる高圧ケーブルもありません。 1kV の静電気を除電するのにかかる時間はたったの1秒。製品もコンタミも除電されているので吹き飛ばしたコンタミが製品に再付着するのを防止します。こんな風に低予算でイオナイザーを導入し除電や除塵を行うことが可能です。コンタミでお困りの方はお気軽にヒューグルへお問い合わせください。それでは最後にまとめです。1. コンタミが混入する原因を見つける。材料、装置、環境、人に注目しましょう。 2. コンタミの発生と再付着を防止。持ち込まない、出さない、寄せ付けない。 3. コ
コンタミは除電と除塵で処理、静電気を減らせば 80% のコンタミを防げます。最後までご視聴いただきありがとうございました。